夜空を彩る花火。でも、あの美しい色ってどうやって作られてるか知ってますか？実は、金属の粉末が使われてるんです。例えば、赤はストロンチウム、青は銅、黄色はナトリウム、緑はバリウム。金属が燃えると、それぞれの色の炎になる性質があって、それを利用して作られているんです。職人たちは、この繊細な調合で鮮やかな花火を演出しています。だからこそ、花火は芸術なんですね。